皆さんこんにちは、 RC デザイン社長の澤です。今回は関東の現場からお届けしたいんですけれども、こういうふうに立っていってるっていうのは、以前の動画なんですが、そこからこういうふうに、外構っていうものを作ることで、グレードの高い住宅というものが出来上がるってことになるんですよね。建物が、例えば仮にシンプルでも、こういうふうに外構計画っていうのを、することで、全然違う建物になるっていうのはあるんですよね。ここが今屋根もついてゲートになって、ゲートになって、入っていくっていう、そういう感じなんですけど、ここから入っていくと、玄関になって、そこから、こういう風に入っていって、玄関から入っていけるよっていう、そういう風な計画になってるんですよね。いわゆるアプローチ計画っていうものが、建物を構成する上で、非常に重要になるわけなんですけど、そういう風なところにも、力を入れた、建物になってるんですよね。で、周りこういうふうに擁壁が立ち上がってて、こういうふうに玄関周りに、ちょっとした中間領域っていうものを設けて、こっちに車入っていくわけなんですけど、車入っていくスペース、と分けて、こういうふうにアプローチっていうものをデザインするっていう、そういうところまで、デザインできてる家なんですよね。やっぱりなかなかスペースの関係とか、予算の関係で、難しいケースっていうのは多いと思うんですけど、こういうふうなことをすれば、他と違った建物になりやすいという、そういうふうな感じなんですけど、こういうふうに、手すりもガラスで作ることで、他、やっぱここがガラスの、こういうふうにビシッと通ってるような手すりにするか、よくある手すりにするかで、デザインというのは違ってくると思うんですけど、このガラスの手すりっていうのはデザイン的に効いてるんですよね。車庫から中に入って、さっきの玄関から入ったら、こういうふうに、1階スペースになってまして、そこから上がっていって、2階のリビングに行くよっていう、そういうふうな計画になってますね。打ち合わせ室とか、そういう感じですね。で、階段を上がっていって、こういうふうに上がると、リビングが広がってるよっていう、そういう計画になってますね。やっぱり、やってみて、思う、たびたび思うんですけど、こういうふうにトップライト、トップサイドライトがあると、部屋中を非常に明るくするんで、ここが、天井になってるかどうか、いわゆる吹き抜けがあるかどうかで、建物の開放性っていうのは、非常に違ってくるわけなんですよね。で、もちろん吹き抜けがあることで、居住性が落ちるって話はあって、でいわゆるその冷暖房っていうものが、しにくくなるんで、空気っていうものがやっぱ冷たい空気は下に行く、暖かい空気は上に行くっていう中で、天井高が高いっていうのが難しさっていうところにつながるわけなんですよね。なんですけど、例えば全館空調することで、そういうふうな問題っていうのは一気に解消されるよっていう、そういうふうな話なんですよね。外の、そこのガラスの手すりもそうなんですけど、この内部にもガラスの手すりっていうのを設置してて、こういうところにこのガラスの手すりが一つあるだけで、もう全然違うものになるっていう、そういうふうな話はあるんですよね。これがあるのとない、あるだけで、ちょっと、おしゃれな感じになるというか、そういうところはあるんですよね。で、天井を、木目調のクロス貼って、壁を珪藻土にするっていう、そういうふうな計画になってますね。で、床は、無垢の床を張ってます。ちょっと和風のテイストを入れた、モダンな感じの、室内にしてまして、こういう、例えば、クロス一つ取っても、色がちょっとだけ和風寄りのやつをセレクトしてますね。そういう色合いの統一って、こういう風な家作りをするときに、重要で、何色持ってって、建具が何色でとかっていう、そういう組み合わせですね。もちろん好みとか、こうしたいとかっていう要望を踏まえながら、揃えると統一感あるところは統一させていくっていうのが、非常に重要になってくるかなとは思いますね。当然ですね、一個ずつ話し合って、決めさせていただいてますね。こういうふうに、階段は階段で、一般的な階段なんですけど、こっち側と床色合ってて、何の違和感もない、むしろすっきりした階段になったなと思うんですけど、
別に普通の階段なんですけど、やっぱり色合いが揃ってるからピシッとしてますね。 で3階部分は絨毯を張るっていう、まあ、そういう計画になってますね。まあ、こういうふうなところから見下ろすと、まあ、こういうふうに吹き抜けが、やっぱここがガラス手すりなだけで非常にドラマティックになるなっていう、まあ、そういうふうな感じですよね。これがやっぱどうですかね、ハウスメーカーはしてないのかなと思うんですけど、まあ、別に強化ガラスで固定するだけなんで、そんな難しいことではないですね。で、まあ、そういうふうな感じで3階部分は居室がつながっていくつかありますっていう、そういうふうなプランになってるんですよね。でもこの吹き抜けをこういうふうに見下ろせてるっていうのは非常にいいですね。よかったなと思うんですけど、まあ、吹き抜けをこういうふうに見下ろす空間っていうのは、ここが普通の壁だとここ見下ろせないですからね。やっぱガラス手すりになることで、まあ、非常に開放感があって、まあ、かつすごいおしゃれになったなっていうそういう感じはあるんですけどね。ああそうかっていうまあそういうのを思いながら今見てるんですけど、まあそういうふうな感じですね。また動画の視聴よろしくお願いします。こういうとこは一回なんというか少し色ムラとか、ムラっていうか、まあうまくなんだこういうところが補修しながら、まあ、色合わせとかして、まあ、最後色味を整えるっていうのはやりますね。まあ、そういう感じで、また動画の人よろしくお願いします。